東日本大震災から4度目となる3月11日を迎えました。ご遺族の方々、被災された方々の消えることのないご心痛に寄り添いながら復興を加速しなくてはいけません。この1年、被災地を訪れるたびに少しずつ風景も変わり、一歩ずつ進む復興の歩みを実感することができました。5ヘクタールで計画終わってましたので、残りの業務どうぞ。しかし一方で、ハード面の復興は土台でしかありません。復興の主役は言うまでもなく、前を向いて歩む一人一人の人です。宮城県亘理町の長瀞小学校が再建され、雰囲気が明るくなったと話してくれた女の子、岩田の大津町ではやりがいを持って手仕事に励む女性たちの笑顔にも出会えました。つい2週間前に訪れた福島県本宮市のスマルチッズパークでは、元気よく遊ぶ子どもたちに福島の明るい未来を感じました。一人一人の思い、歩みをさらに後押ししなくてはいけません。今後も政府として高齢者の見守り、子どもたちのケアなど、心の復興にさらに力を入れていきます。なりわいの復興も加速していきます。全国の皆さん、三陸鉄道に乗ってあまちゃんで有名になった街を走りましょう。南三陸三三商店街に活気と復興にかける意気込みを感じに出かけましょう。活気がある魚市場、いわき市のララミューで旬の魚を味わいましょう。海の幸やお米や野菜、東北にはおいしいものがたくさんあります。私も毎日官邸で福島産のお米をおいしくいただいています。ぜひ皆さんに東北を満喫していただきたい。そのことが東北の復興を成し遂げる大きな力になると信じます。現地ではまだ細やかなニーズに応えるボランティアが必要とされています。ぜひ皆さん行ってください。もちろん私も足を運び続けます。明日から震災後5年目がスタートします。国民一丸となって新たな一歩を踏み出しましょう。